大学を卒業して新卒でこの山形の自治体に就職しました。今は山形市内に家を建てて、そこで妻と娘が2人、中学1年生と5年生の娘と4人で暮らしてます。大学の2年から3年間考古学を勉強してたんですけれども、大学の先生にある日こうやって呼ばれて、何ですかって、で斉藤ちょっと来いって言うから行くと、お前山形行けって言うんですよ。で私いつですかって本当に聞いたんですね。そしたら、まあ江戸っ子の先生だったんですけど、ずっとだって言ってでそれで山形に来たんですね。まあ私山形に住むようになって20年経ったんですけれども、すごく本当に毎日毎日が楽しいんですね。で何が楽しいって、やっぱりすごい食いしん坊なもんで、この季節季節美味しいものを追っかけてるんですけれども、もう本当に春の山菜、木の芽から始まって、でそうすると5月ぐらいになるとアスパラが出るじゃないですか。すごいみずみずしくて、さっと茹でるだけですごい濃厚な甘さがあって、もうそれで、それはもう忘れられないですね、アスパラの美味しさ。だからそういうのを追っかけてると、一つ一つの食べ物にこうやって必ずストーリーがこうやってくっついてきてて、もうそれはもうここでしか味わえないな。子育て環境は、私はこうやって山の中とか行くのが大好きなんで、子供そういうところに連れて一緒に来てると子供からすごく嬉しい反応があるんですね。TPP でこの辺で食べ物作んなかったらどうするって学校で聞かれたんですね。ただうちの子は山で山菜取って川で魚釣ってくるいうふうに答えたのは、俺はすごく嬉しかったですねちゃんとそういうところでも生きていってもらえそうな感じがして山形に来たいとか移住とかをなんていうのかな、しようかなって思ったら、悩まない方がいいですね。行っちゃった方が絶対勢いで来ちゃって、そういう方が楽しめるって。